皆さんこんにちは、ももです。今日はね、リクエストをたくさんいただいていたクリスマスデートメイクをやってみました。どの角度から見てもね、ツヤっとした色っぽい感じのメイクを意識してみましたので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。それではベースメイクからどうぞ。今日のベースはね、しっかりとツヤ肌に仕上げていきます。今回使う下地はサナエクセルのグロールミナイザー、色はピンクグローを使っていきます。結構ね、細かいパールが入っている下地です。まずはね、分かりやすいように半分だけのせていきます。そしてね、私はもう手で伸ばしていきます。これね、ピンク系の下地なのでね、顔の血色もね、よくしてくれます。まあ今回はクリスマスのデートメイクなのでね、お肌はこうイルミネーションとか見た時にツヤっとこう見えた方が絶対可愛いと思うので、ベースからね、しっかりと仕込んでいきます。この下地をつけるだけでね、かなりもうツヤっと仕上がります。特にこの下地は目の下のこの部分に入れると顔もね、パッと明るく見えますよね。そしてボビーブラウンのスキンセラムファンデーションを使います。このファンデーションね、美容液がたっぷり入っていて、かなりこうサラッとしています。やばい、手に出したら垂れそうだ。このファンデは特にね、乾燥しやすい秋冬にはおすすめで、ツヤ肌にも仕上がるし、しっとり潤って、もう美容液成分もね、たくさん入っているので、なんかね、安心してのせられるファンデーションです。このファンデーションつけ心地もね、本当に軽いです。ファンデをね、全部のせるとこんな感じです。そして今日はこのままハイライトに移ります。スックのシマーリクイッドハイライターを使っていきます。こちらリキッドタイプなので、ツヤ肌と相性がね、非常にいいです。まあ、今回ツヤ肌なのでハイライトがね、とっても重要にはなってくると思うんですけど、このね、スックのハイライト、めちゃくちゃもう上品なハイライトと言いますか、こうピンクパールが入っているので、ちょっと色っぽい感じにまた仕上がるのが良くて、もうデートメイクでちょっとこう色っぽいメイクをしたい時とかは、もうこのスックのハイライト、私はすごいおすすめします。でね、そしてね、リキッドタイプなので、かっつりこうハイライト入れましたっていう感じにもならないっていうのがね、またいいですね。あとこの目頭部分にもね、ハイライトをこうちょっとのせるとツヤ感がより増してきます。というわけでツヤ肌ベースメイクは完成です。まあ、もしね、テカリが気になるよっていう人はね、パールが入ってるね、ツヤ系のパウダーをのせてもいいと思います。そして次はセザンヌの繰り出し式アイブロウペンシル、色はナチュラルブラウンを使います。今回私は髪型こうアップスタイルでやろうと思っているので、眉毛はね、しっかりめに描こうと思います。私はよく描く眉毛の描き方だけど、先にこう枠をね、描いて眉毛の形をちょっとこう決めてから、で枠を描いたら中をこう埋めて、眉尻はしっかりと濃い目に足していって、眉頭はね、あえてちょっと描かずに置いといて、こういうスクリューブラシを使って先に眉尻をこう動かして、そしてこの流れで眉頭をこうぼかしながら描くと、いい感じにグラデーションの眉毛ができるので、私はいつもこのやり方でね、眉毛は描いてます。反対側もね、同じように眉毛を描いていきます。ペンシルだけで描くとね、こんな感じに仕上がりました。次にサナエクセルのアイブロウマスカラ、色はね、アッシュブラウンを使います。そしてね、自分の髪の色に合わせてアイブロウマスカラものせていきます。まずは毛流れにこう逆らうような感じでのせてから、そして最後に毛流れに沿って整えるような感じでのせていきます。こんな感じでアイブロウは完成ですね。今日はちょっとこう太眉に仕上げてみました。そして今日つけているカラコンは指原莉乃さんがプロデュースされているトパーズを私はつけてます。今日使うアイシャドウはサナエクセルのスキニーリッチシャドウ、センシュアルブラウンというカラーです。ちょっとピンクブラウン系のカラーですね。まずはベースとしてこのカラーを使います。まずはこれをアイホール全体にのせます。このね、アイシャドウはもうギラギラしすぎてないので、デートメイクとか
する時には結構ナチュラルめで私はいいかなと思います。なんか男性ってできるだけアイシャドウとかもナチュラルめがなんかいいと聞いたので、それを参考にしてます。そして次にこのピンクブラウン系のカラーを取って、これを私はだいたい二重幅ぐらいかな。なんか最近アイシャドウの乗せ方がワンパターン化しているような気がする。そして下まぶた、このね三角ゾーンですね、ここにもこのアイシャドウを乗せます。そして濃いブラウンカラーを細めのチップに取って、私はこの目頭部分に壁があるので、ちょっとこれをね少しでも根元をくっきりと見せたいので、あえてこの眉頭のこの部分かな、ここにね濃いアイシャドウをのせるのにハマっているので、最近ここにのせて、そしてそのままちょっとこうアイラインを引くような感じでこのアイシャドウをのせて、はい、こんな感じでアイシャドウをのせて、そして次はスティラのリクイッドアイシャドウ、色はねドーリッシュを使っていきます。これリキッドアイシャドウなんですけど、ゴールドのラメがね入っていて超可愛いです。これこのアイシャドウまぶたの真ん中にちょんとねのせて、ちょっとね指を使ってなじませて、これね結構つけてみるとね派手めじゃなくてね普段使いしやすい感じです。そしてね今日はこれを涙袋にもねのせちゃいます。これね涙袋にのせるのがねめっちゃ可愛いと思う。はい、これでアイシャドウは一旦のせ終わりました。そしてアイラインはヒロインメイクのジェルライナー、色はね今の私の髪の色にもねぴったりなカラーです。このジェルライナーをまつげのこの生え際部分にちょっとこうのせていって、がっつりラインを引くというよりかはナチュラルめに仕上げたいので粘膜に引いて、そしてね目尻側だけラインを引くような感じで描いちゃいます。ちょっと今回ね気持ち垂れ目で描きました。そして次にビューラーでねまつげをしっかりとカールさせていきます。そして今日使うマスカラはヒロインメイクでさっきのアイライナーと同じカラーです。モーブピンクを使っていきます。さっきのアイライナーと全く同じカラーですね。そう、私ねヒロインメイクのこのモーブピンクのカラーがすごい好きで、私はこれを使うときはジェルライナーとマスカラはね同じカラーで使うと、なんか目元がこう統一感が出て、ほんのりこうちょっとピンク系なのでちょっとね目元も可愛い感じに仕上がります。このモーブピンクっていうカラーは結構近くで見ないとこうピンク感は見えないんですけどね、雰囲気だけでも。マスカラもしっかりのせたらねこれでアイメイクは完成です。そして次はシェーディングをしていきます。トゥークールフォースクールのねアートクラスを使います。最近シェーディングは基本私はこれですね。まあ、今回ノーズシャドウもねあんまりこう入れすぎないようにちょっとこう注意しながら入れていきます。私はいつもノーズシャドウは特にここをね中心的に濃く入れてます。あとはね鼻先も軽くちょっとシュッと見せたいのでここにものせて、あとは唇をねぷっくり見せたいからこの下にものせて、で大きめのブラシに切り替えてこの顎の境目このラインにもちょっとシェーディングを入れます。この顎下までねしっかりシェーディングも入れていきます。であとねこの顎下のここにもね入れます。はい、こんな感じでねシェーディングもできるだけ自然に入れました。そして今日使うチークはクリニークのチークポップ、今回色はピンクポップを使っていきます。今日のチークは頬胸に沿って入れていきます。はい、というわけでねこんな感じでチークを入れました。そして今回使うリップはディオールの、リップアディクトタトゥー771番のカラーを使っていきます。私はね唇全体にこのリップをのせます。
はい、これでねリップをのせ終わりました。まあ、唇全体のせるとこんな感じです。はい、というわけでメイクが完成しました。いかがでしょうか。まあ、今回はねクリスマスデートメイクということなので、こうツヤ肌をねベースに、こうどの角度から見てもこう色っぽいじゃないですけど、お肌がこうツヤっと綺麗に見えるようなメイクを意識してみました。まあ、今私の髪の色がねちょっとこうパープル寄りなので、こうメイクも髪の色とこう合わせてやるとよりこう統一感も出ると思います。まあね、少しでも参考になれば嬉しいです。最後まで動画を見ていただきありがとうございました。この動画がいいなと思ったらぜひグッドボタンとチャンネル登録もよろしくお願いします。そして私は Twitter と Instagram もやっていますので、よかったらぜひチェックしてみてください。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。The music.